グアテマラコーヒーリラックス効果。グアテマラといえば、マヤの遺跡だったり、なんかあったかそうな国だなとか、あるいは、近隣諸国の方だったら、旅行先として初めての旅行で行くのかもしれませんが、このコーヒーは、8種類とか以上あって、コーヒーが有名だと思うんですね。で、タリーズであるとか、タリーズは扱ってないですね。ドトールですね。ドトールさんで、飲めると思いますので、ぜひ、で、リラックスしてみてはいかがでしょうか。それが今回のステップです。コーヒーを飲まなくても香りを嗅ぐだけでもいいので、コーヒー豆を買って帰るっていう方がいいかもしれませんね。以上、グアテマラコーヒーリラックス効果。